長くて、出口の見えない時間が永遠に続くかと思った。俺自身が意識を失いそうになった。心が耐えられなくなったのだろうか。全てに絶望してしまったのだろうか。渚、渚、渚、あ、渚、トモヤ、ここだ、渚、ここにいるぞ。聞こえるだろう、俺たちの子供の泣き声。ほら、最初に抱いてる俺。はい、かわいいです。俺たちの子だぞ、潮だ。潮ちゃん、女の子だ、元気な女の子だぞ。はい、お家で産んであげられてよかったです。潮ちゃんには大変な思いをさせてしまいましたけど、よくやった。本当に、でも少し疲れてしまいました。ちょっとだけ休ませてください。渚、渚、待ってくれよ渚。もう少し話をしよう。聞いてくれてるだけでいいから。ほら、俺たちの子だ。猿みたいな顔だよな。すんげえ小さい。呼んでみるからな、俺。牛尾。パパだぞ、牛尾。こっちがママだ。ほら。無視された。わかるわけないよな。すぐ大きくなってさ、小学校に入って、俺とお前が付き添って授業参観とか運動会とかさ、家族でやるんだぜ。俺そんなこと一番バカにするやつだったのにな。渚、渚、渚、後ろのほっぺた、ほら、な、渚、ずっとそばにいてくれるって言ったよな。ずっと一緒だって何度も何度もそう約束したよな。それが俺の夢なんだ。生きてたっていいことなんて何もない、クソ面白くもない人生だって、そう思ってたやつがやっと見つけた夢なんだ。なあ、渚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 、私はとってもとっても好きです。でも何もかも変わらずにはいられないです。楽しいこととか嬉しいこととか全部変わらずにはいられないです。それでもこの場所が好きでいられますか。
出会わなければよかったんだ。このまま別々の道を歩いていればよかった。俺は渚と付き合わず、渚と結婚もしない。そして牛をもう生まれない。そうすればこんな悲しみは生まれなかったのに。出会わなければよかった。